はい、どうもゆうたです、今日はですね、つくばサーキットコース線の走行会に来てるんですけど、なんとレーシングドライバーの谷川達也選手にちょっと道場走行をねしてもらえるんで、ちょっとね VAB もデモカーでね乗ってらっしゃるんで、多分結構詳しいと思うんで、ちょっと聞いていきたいと思います。よろしくお願いします。はい、お願いします。まずね、このつくばの BC 線なんですけど、結構、はい、回り込んでるコーナーが多いんで、立ち上がり重視、まあ、簡単に言うとグリッピングポイントと言われているところを奥目に取ってあげた方がタイムが出やすいですよね。だからブレーキで、稼ぐんじゃなくて立ち上がり重視のラインという、それが重要になってきます。ただ、僕乗ってるのはその VAB の WRX なんですけど、結構、まあ、アンダーセアの強い車なんで、はい、そこにラインに持っていくのがなかなか難しいんで、僕は結構そこのラインに乗せるまでを我慢、アクセル踏むのを我慢して待ってそこのラインに乗せる感じなので、その辺がちょっとどうタイムに響いていくかっていうのが、まあ多分速いドライバーなんで、これまで来ると思うんですけど、はい、じゃあそんな感じでちょっとこれから道場走行するんで、ぜひご覧ください。はい。そうなんですよ。ちょっと前見にくいかもしれない。いつもこのポートなんていうの走ってるんですね。そうですね。この状態で。そうですね。前見えんの。すいません。ハンドル下げてやる。はい。あ、下がんないです、ね。下がんない。いや、じゃあこれでいい。はい。じゃあ行きます。はい。Thank you.
前なんですか。ガソリン半分で1440ぐらいです。あ、そうなん、そんなにほど軽くない。そうなんですよね。152ですかね。これか。全部谷川さん。そうです。ここは全部谷川選手の。まあ僕も乗ってシートもつけて多分100キロ以上重りになってるんで、かなり重いですね。多分。それがセカンドベスト。はい。ニコーラ赤が僕ですよね。そうです。ニコーラどうせもね、なんか引っかかるんですよね。あはははは。結構いますね。クリア全然取れなくて。ちっちゃくしてこうアンダーで外行っちゃって踏み抜けない時が結構あって、それで悩んでて、ちょっと大きく取って、結構オーバーも、あの2ヘアとかちょっとオーバー気味だったじゃないですか。あれも結構ブレイクしちゃうような感じだったんで。真似しようと思って乗った時、何が違う、はい、もうなんか迷って待機してる時間が長いんで、2個目の山が奥に行くと、はい、加速する場所がここなのかここなのか、はい、ほらこんなとこにある、はい、全然違いますね。ここ一番違う、はい、ちょっと次に生かしてタイムアップを目指します。外回りしすぎなのかもしれないね。あ、ここまでこう V 字でこう入ってって落としてクッと曲げて、ここで、はい、直線的に走ってって、はい、で計測してちゃんと曲げる、はい、なるほど。でちゃんと半分から立ち上がる、はい、いやー勉強になりますね。ありがとうございます。今ちょっと乗せてもらったんですけど、やっぱライン取りが全然違くて、自分はもう結構小回りで立ち上がりが苦しかったんだけど、やっぱ立ち上がり重視でこうクリップを奥で外で取ってあげてこうドンと踏めるような感じの印象を受けたんで、ちょっとそれをね、盗んで次の走りにつなげたらいいなと僕の印象です。それは車的にどうですか。ね、僕が普段乗ってるあの、はい、赤い VAB に比べるとすごくフロントが 入るというかね、アクセル踏んでからもまだ打が効いて結構巻き込む感じがあるんで、すごく僕のより乗りやすかった。
だからちょっと悔しい部分もあるんですけど、まあでもLINE とかもね、そのどれが一つが正解ではないんで、まあいろんなの 試していただいて、もうご自身に合ったのを取り入れてもらえれば、まあ僕の間違った部分もね結構あるとは思うんで、それはもう取り入れていろいろ試していただきたいと思います。はい、はい、ありがとうございます。もう貴重な時間でした。いえいえ、すみません。まだいつでも声かけてください。はい、ありがとうございます。